ハッピーバースデートゥーユー、ハッピーバースデートゥーユー、ハッピーバースデーディアトモちゃん、ハッピーバースデートゥーユー。12月28日湘南半チャンプ、おはようございます。今日12月28日はなんと私の神さんである、ともちゃんの誕生日です。まあ、結婚して17年目かな、ね、多分ね、日本でトップクラスの、自分勝手なダメ男わしにね、本当に一緒におってくれて本当にありがとう。今日ちょっとね、ともちゃんはね、仕事とね、急ぎの用事があるんでね、お散歩に飽きとらんけども、ここから、感謝の気持ちを述べさせていただきましたな。で、今日ねパン粉をちょっとねぐずったから、今日は半次郎と、男同士、二人っきりのお散歩です。な、今年ももう終わりですよ。で、昨日もね、うちの所属の奈々ちゃんが、下室奈々ちゃんがね、国分寺のホールで、頑張ってました。で、昨日でわしの一応、ハンサムレコーズ的な、仕事は昨日で収まったんで、今日からまあオフというかね。で、今日はもうね、神さん、神さん祭りです。ランチうまいもん食いくよ、夜もうまいもん食いくよ。ちょっと今日は、仕事の連絡はやめてくださいな。じゃあどうしようかな。今日はじゃあわしが人生で初めて作った、曲を、湘南茅ヶ崎移住バージョンにして送ります。19で作っただもんで、もうすごいね、29年ぐらい歌ってんだね。ちょっと、気持ちを込めて歌わせてもらいます。人生大丈夫、ブンブンブン。お日様みたいになりたいと、お月様がないとるよ。どうして僕はお日様みたいにポカポカできないのかな。東京の空は青くないけど、まだまだわしのケツは青い。だけどこんなわしにでも歌える歌があるよ。愛する人よありがとう、家族よ仲間よありがとう。今こそ奇跡を起こす時だ、絶対諦めないさ。東京の空は青くないけど、まだまだわしのケツは青い。人生楽ありゃ雲あるけど、明日は笑ってやるさ。怒ったことが最悪だったとしても、血が先にたどり着けたことは最高だろう。この街に生きて手に入れたものは夢を信じ抜く力。血が先の空は真っ青だ、ケツなんかよりも
ちの青すぎるケツで作った宝物、青くて青くて青すぎて人生大丈夫ブンブン、東京の空も真っ青だ、藤沢の空も真っ青だ、豊橋の空も真っ青だ、茅ヶ崎の空も真っ青だ、人生大丈夫ブンブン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 。はいよーす、ともちゃんお誕生日おめでとう。これからも仲良く健康で元気に暮らしていきましょう。ということで皆さん今日もいってらっしゃい、バイバイ。